か。こんにちは。はい、豊さん。はい。長かったですよ。昨日の続き、はい、ね、3連戦を振り返るの、今日2試合が行われた。ちょっとね、2試合だけ雨で伸びたやつが、そのまま、行われるということで、1日ずれて。うん、で、阪神とロッテ、DeNA と西武が試合やって、ありましたね。まあ、ヤクルトと楽天は別日でね、やるということなんで、はい、今日は2試合。ありました、ね、阪神対ロッテ対、はい、DeNA 対西武、はい、結果だけね、ちょっとそこにもう書いちゃったんですけど、うん、詳しい結果を知りたい人は前のね、昨日の動画をちょっと見てほしいんだけど、うん、はい、まあ、阪神が2勝1分け、ですね、ということで、ね、はい、で DeNA が今日負けて2勝1敗ということで、ということで、ちょっと星の数は、勝った数は変わりまして、セリーグ18勝と、うん、パリーグは16勝ということに数は書いてます。はい、まあ、あとは昨日の続きということでそのままです。はい、はい、ということで今日の試合をね、ちょっと振り返ってみたいと思いますが、はい、はい、まあ、今日はこうなりました。はい、ね、今日の試合は、阪神対ロッテの試合は7対7、引き分け、先ほどまでありまして、はい、なんと5時間を超える、5時間7分という試合時間。そうそうそう、ねえ、ね、早く動画を撮って皆さんにお見せしたかったんですがなぜこういうことになるんでしょうかっていうね。まあね、すごいすごい、試合いろいろ動きがあったね、まあ、いろいろね、はい、試合でしたけど、はいはい、まず、どうなったかね、はい、キリシキ対小島で、うん、青島で始まります、はい、ね、7対7ということ、うん、でね、初回から8回まで阪神は先頭打者を出していくんだよね、毎回ね、毎回、はい、8回までって普通ないよ、普通ないですよね。で9回に途切れるんだけど、うん、まあ、ロッテのこれ調子が悪さなのか阪神の好調さなのかっていうことをね、うん、まあ、考えると、まあ、エラーもありながら先頭打者を出していくんだけどもね、その中で7点を取られる、うん、まあ、やっぱ先頭打者を、ね、出すとどうしても点になるし、はい、まあ、ロッテの方は点を与えてしまうし、まあ、阪神の方は、7点取れたという。でね、5回4点を取られて一気に逆転されるんだよね、ロッテに、うん、で逆転されて、その裏、5回裏、うん、近本ノイジーを塁上に置き、大山の打席、はい、ね、三振で迎えた3打席目なんだよ、うん、でやっぱ小島って非常にテクニシャンだから、うん、まあ、チェンジアップを使い、スライダーを使い、まっすぐを早く見せたりだとか、まあ、多彩なんだよね、結構ね、うん、でその打席、大山が、ホームランを打つ前にインサイドの厳しいまっすぐを三塁線にファウルにしてるんだよ、うん、で三振ってなってくると、やっぱりね、バッターの心理からするとインサイドファウルにしてるだけに、まっすぐを、うん、やっぱチェンジアップで落としてくるのかなとか、うん、スライダーなのかなとか、うん、そういうこと考えるんだよね、うん、でも大山の心は動かなかったね、うん、どういうふうに動かなかったかっていうと、やっぱ何でも来いっていうような感じだったね、うん、で同じその三塁線にファウルを打った、まああんまり想像できないんだけど、インサイドまっすぐをうまく打ってホームランしたんだよ。これはびっくりした。びっくりした。いや、素晴らしいと思った。うん、やっぱね、打者心理からすると、はい、同じボールは考えられないんだよ。うん、考えにくいんだよ。うん、だからロッテの小島も田村も、うん、やっぱそういう俺と同じような心境だったと思うんだよ。うん、でね、ボールも素晴らしいんだよ、うん、インサイドに。これを打てるっていう大山の成長ね。やっぱ、威風堂々というかさ、うん、風林火山というか、うん、なんかね、心が動いてないんだよ、うん、迷ってないんだよ、うん、何でも打たなきゃいけないっていう風にちゃんと腰が座ってんだよね、うん、これがやっぱ素晴らしかったよ。なるほど。これでね、うん、1ミリでも外に落とされるんじゃないかとか、うん、そういう気持ちがあったとしたら、ここのインサイド、あのボールは絶対打ててないと思うよ、うん、せいぜいまたファールか、まあ、三振か打ち取られるかっていうようなことだったと思うんだけど、そうすると、まあ、バッテリーからしたらまさかっていう感じですか、そこをホームラン打たれるっていうのは。いや、これはね、裏を書いてるんだよ、うん、完全に、うん、そうですよね、うん、ロッテのバッテリーはね、うん、でもこれは絶対決まったと思ったよ、うん、
だけど打たれたその大山には俺そのバッテリーともびっくりしたと思う、うんうん、ショックだったと思う、うんうんうん、裏を変えたつもりがね表に出ちゃって、ねね、でもそれもいいボールで表に出てるから、うん、ちょっとショックだったと思うよ ね、 ね、まあ、しかし、うん、高い、はい、友杉中村を置いて山内が3ランでまた逆転するんだよ、ね、このホームランもね味があるんだよ、うん、でバッテリーの気持ちがよくわかるって思うのが、うん、浜地が投げてたんだよね、はい、そうですね、で浜地の状態があんまり良くないのよ、うん、で梅ちゃんもちょっと苦労してたんだけど、うん、あの何球目かにねこの縦割れのカーブを投げるんだよね、うん、それを溜まってマシンで豪快なファールを打たれたんだよこちらもね、ホームラン前もホームランの前、はい、そしたらねこれはやっぱり外の長打を避けて外のまっすぐ行くしかないかなっていうふうに山口があのカーブをためて強烈に打つことによって投げさしてるんだよね。なるほど。でバッテリーの気持ちは分かるんだよ、うん、まあ、とりあえず浜地の調子が悪い、梅ちゃんの中ではやっぱ長打を食らっちゃいけない、その一点だったと思うんだけど、うん、外の低めに投げさそうとするんだよね、うん、で浜地も OK してそこに投げようとするんだけど、うん、やっぱシュート回転して甘くなっちゃったんだ。なるほど。それを山口が逃さなかったって、これも見事な逆転スリーランなんだよ。もうショックで浜地投手は崩れ落ちてしばらく動けませんでしたね。まあ、その前にね、うん、あの打球が当たったりだとか足にね、まあってその影響もあったかもわからないけども、うんうん、でもその山口のねそういうふうに投げさせていったっていうのも素晴らしかったなっていうね、うんうん、で逆転されて阪神はどういうふうに追いつく、ね、うん、そう思ったらまた8回島田が先頭打者出て、うん、ね、まあ、8回まで先頭打者が出てるんだからさ。そうですね、うん、でワンナウト後ね島田と木浪の間でエンドランをかけ、うん、ね、ワンアウト2、3塁ということを作り、渡辺亮が代打に出てきて、うん、初球のスライダーだったかな、うん、まあ友杉もよく飛びついて取ったよ、ね、うん、だけど島田ね足がやっぱ速いわ、うん、ね、間一髪で帰ってきて ね、 ね、まあ、同点になったという、まあ、これも大味小味というか、うん、阪神もどんな形でも点が取れていくなというね、うん、まあ、そんなことを見せてもらって、はい、まあ、7対7の同点でね、はい、あの延長に入ってくるわけだけども、はい、延長に入って、うん、もうこの中継ぎくんって書いてるロッテ中継ぎくんね、うん、東、はい、坂本、うん、2人とも3者連続三振、はい、で横山2つの三振、うん、だから10回11回12回で8三振取ってる、うん、そうですね。で最後のバッター島田だけがピッチャーゴルと、うん、大山とかね、うん、里輝とか多分一発狙ってたと思うよ、うんうん、だからこの三振は引いたとしてもまあ延長になってそうですよ8連続三振だからね。今日総勢8名ずつね、うん、両チームピッチャーが出てますけど出てる ね、 ねこの終盤で、ま、そうだけどその10回11回12回で ねあの阪神打線から8個の三振を取ったっていうのは、うん、ロッテの中継ぎ君見事だよ。いやすごいですよね、うん、9個のうちの8個が三振。そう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 、ね、で阪神大山君、うん、ねあの3ランで勝ったら大山の神って書こうかなと思ったんだけど大山君になっちゃいます、はい、ね、でもやっぱ大山は成長してるぞ、うん、本当にすごいねあの肝の座り方っていうのが、うんうんうん、座ってきた座ってきた、うん、守備でもね、あの守備でもね、あの、ね、湯浅のねあの抵当を止めたりだとかさ、うんうん、まああの9回にも先頭バッターでね出てきて、うん、あ9回先頭バッターじゃなかったか、あのツーベースをね、はい、打ったりだとか、はい、まあいろいろしたけども、うん、まあ大山君素晴らしかったです ね、はい、まあね、あの長い試合引き分けになってしまいましたね。まあついてなかったのは俺らの動画を撮るのがだいぶ遅れたということでまあただ明日移動だからね2大変チームともね、こんなに遅くまで試合して ね移動があってね、うん、まあね、うん、もう相当疲れたと思うけども、はい、まあ頑張ってください。はい、で次DeNA 対西武、はい、平と松本、うん、ね、6対4で西武、はい、ね、まあ、この試合っていうのもいろいろあったけども、まあ、3回ノーアウト
2、3塁、うん、まあ源田と外崎のね2塁打でノーアウト2、3塁になるんだよね、はい、でバッター鈴木、うん、もうね無理やりセカンドゴロ打っていったようなそんな感じなんだよね、うん、で内野はちょっと下がってたんだけど、うん、まあセカンドゴロで、まあ、1点を取る、はい、これ何がすごいいいなと思ったのは、うん、やっぱ鈴木がね引っ張ってセカンドゴロでセカンドランナーをワンアウトサードにやりたかったんだよね、はい、内野ゴロだったら源田だったら帰ってくる、うん、で外崎、セカンドランナーでサードに送ることを考えてた、うん、まあそうやった無理があるようなバッティングをしたんだけど、だけどなんていうのその2点目を取ってね、うん、まあ非常にああこうやってやっぱり点を取っていくっていうのはまあ西武の野球からしたら西武の野球ってもっと豪快な野球だけども、うん、ちょっと松井一夫になって監督がね、うん、ちょっと変わってきたかなっていう、うん、あのみんな全体的に打てないし、うん、やっぱりチームバッティングをするようになってきているという、うん、だから非常にいいバッティングだなって思ったよね。なるほど、うん、でまあ牧野がタイムリー打ったりだとか、うん、まあ渡辺もそう若林小賀などで、うんまあ、ヒットを、まあ、そこを集中してね、うんまあ、4点を上げるんだよね、はい、4点を取る。で3回裏、はいね、佐野関根、宮崎3連打で2点を返すんだよ、はい、やっぱさすがだねここら辺はね、すかさずね、すかさず返す。ほんでまた宮崎がやっぱすごいわ、うん、もう本当にあの子のバッティングってあのブレないね。何が一番やっぱね軸がブレない、軸がブレないのと、宮崎に話を聞いた時あるんだけど、インサイドは詰まってもいいって、うん、詰まってもヒットになれるするだけのものは持ってます、うん、そしたらあとはセンターとか右に打つのは意外と簡単な作業なんだよ、作業なんだよね宮崎にとってはね、うん、あだからインサイドが詰まらなかったらホームランになるしね。なるほど、うん、だからすごいやっぱ自分をしっかり持ってるというね、うん、そのための努力も惜しんでない、ね、まあ宮崎はすごいなと思うよね、うん、まあそれで1点差になるんだけども、はい、まあどちらかがね2点差ですね、あ2点差になるんだけども、うんはい、ここからどっちが1点を取るか、うん、DeNA が先に取るか、うん、西武が1点を先に取るかという試合になったんだよね、うん、で5回ね、うん、満塁になってバッター川越、うん、すごかったね12球粘ってフォアボールを取ったって、うん、もうねファールの仕方も不細工なのよいやだけど、うん、あの粘りは素晴らしい、うん、で西武打線って言えばさ三振 OK みたいな、うん、三振上等みたいな感じだったから、うん、あのバッターたちが多かったんだけど、今日の川越はこの価値ある押し出しを取ったね。でピッチャーの石川もすごい粘ってたんだよね、うん、いや一生懸命投げて、うん、だけど最後やっぱりね根負けしたね。チェンジアップでいったのがちょっと抜けて、ね、ボールになって、押し出しになっちゃったけどもさ、この川越の12球粘った押し出し、うん、これでなんか俺は勝負ありのような、なるほど、なんか昨日の負け、うん、悔しさをなんかみんなで晴らそうじゃないかっていうようなね、なんか心のつながりを感じたような四球だったよね。これでなんとかしたら勝てるっていうようなね、それとなんていうのその裏、まあフォアボールのランナーを置いて、宮崎がね珍しくゲッツー打つんだよね、はい、うん、でまだフォアボールのランナーがいて、うん、牧がねライトにね大飛球打つんだよ、はい、押したらまた川越がスーパーキャッチファインプレーね、ファインプレーっていうかさ、あれファインプレーっていうかまぐれだよねいやいや本当にもうねこんな配送してていけないんだよ、こうやって入れたら出したら入ったっていうようなそんなファインプレーなんだけどいやそれしかね多分取れなかったと思う。一か八かのプレー。本人に聞いてみたいですね。いや本当に。本当ね。だから川越くん。川越くんはもうそのね直後のそのファインプレーもね。いやそのファインプレーもあれがなかったらまた打線がつながってたかもわかんないしね。取られた牧も唖然としてたけどさ、ね。だからあれもよく取ったよ。あれね、うん、もう大きく分かれ目ですよね。分かれ目分かれ目本当に、うんうん、今日は川越くんよくやりました。今日は川越くんね、はい、まあということで、うん、まあ残りのね、まあ、2試合、まあもう1試合は別の日にあるんだけど、ヤクルトと楽天がね、はい、楽天だったよね、あそうそう楽天がねあるんだけども、はい、
あの今日は、まあ、こういう試合になりました、うん、ね、ね、まあ明日からはまたパリーグの、うん、あの球場でやるんで、まあ、ね、DH またね、うん、セリーグの DH は誰でしょうっていうのがまあそうだね、ポイントですかね、うんうん、まあ DH 次第ではという ね、 ね、ただこれ本当、うん、移動が大変ですね。いや移動が大変、もうあちこち、うん、またタイトで5時間7分やってて次の朝大変だよ、もう起きんのが。最後のベンチ映ったら結構みんな放心状態の選手もいたりして、まあ、だね、まだね球場みんな出てないからね多分、うん、いろいろ汗こう処理して治療箇所があったりだとか、うん、そうするとトレーナーとかね見てもらったりだとかして、うん、まあ球場を後にするのはまあ大体今ぐらいからかなっていうような感じがするよね、うん、もう早く帰ってでも帰ったらちょっと食事軽食取るからね、うん、大変だよね。まあね、まあでもことで、うん、プロだからね頑張ってほしいと思いますよ。そういうところもね、あの試合に影響してくるから、はい、大変ですけど、ね、はい、ね、また怪我なく体調管理をして、はい、はい、また頑張ってください。はい。